卒業証書抱いた傘の波に紛れながら、自然にあなたの横並ぶように歩いてたの。4月からは都会に行ってしまうあなたに打ち明けたい気持ちが。でもこのままでいいの。ただのクラスメートだから。失うとき初めて眩しかった時を知るの。真っ赤な定期入れと隠していた小さなフォト。セーラー服着るのも、そうね、今日が最後なのね。テスト前にノートを貸してくれと言われて、抜け駆けだとみんなに責められた日もあるわ。ただのクラスメートなのに。失うとき初めて眩しかった時を知るの。桜が枝に咲く頃は違う世界で、一人ぼっち、一人ぼっち生きてる。雨に濡れたメモには東京での住所が。握りしめて泣いたの。そう、このままでいいの。ただのクラスメートだけで。失うとき初めて眩しかった時を知るの。